な左、ね、はい、それではセンターから、はい、センターから、はい、センターから、まあ終始笑顔ですからね今日、よろしくお願いします、よろしくね、お願いします。やっぱ僕はやっぱ漫才よね。あ、これからも。やっぱり、まあ、まず吉本の中の、うん、まあ、いろんなやっぱこう言ってみたらその同期とは言いながらも同じ世代のメンバーがいっぱいいるわけですよね。ナンバーグランド花月っていうお笑いの殿堂がありますけど、それの大トリはずっとやっぱ師匠方がいるんですよね。で15年の芸歴の僕でもまだね出番がね、トップ出番とかなんですよ。で僕らがトップで次にその声出し師匠とか三師匠とか、うん、ね、そういうスキャンダル師匠たちがスキャンダル師匠っていう、たまたまねたまたま名前挙げた人がそれっていうんだけど、そういうじゃない人もいますから、あと金師匠とか吉本さんばっかりなんですそんなばっかりなんですよ吉本面白い、ね、今回も橋之助さんの話題ちょっとね、橋之助さんの話題になってますけど、まあね、どうですかご覧になって芸能界、そうですね、まあでもあのぐらいやっぱね、やっぱそのそれは もちろん不倫は僕はあの不倫応援芸人ですから応援芸人それはもうどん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 不倫、いやモテる男というのはそれなりにね、やっぱねモテますからあれですけども、で僕はねだからこの言いたいのはね、やっぱねこうね激戦区ですから誰がね落ちるかなんですよね、このこういつみたいな、その中でねあのトレンディエンジェルのね斎藤のねフライデーのねやつ、あトレンディエンジェルあったんですよ、浮気してたみたいなんですけどね、あれがもうちょっとあれが結婚した後に出てくれてたら、結婚してない独身しかも彼女と一緒に別れてた時期ということがあったから、あのぐらいの小さい記事で終わりましたけども、これがねあの女の子がねもうちょっと出すタイミングをね、もうちょっとあともうちょっと粘れ粘れとあの女結婚した早く出しすぎやと、出しすぎ、結婚したタイミングで出たらねタイトルなんかフリンディエンジェルでね出てたわけですよそれがね見誤ったんですよねあいつは